総理大臣官邸で共に過ごし、あらゆる苦楽を共にした7年8ヶ月、私は本当に幸せでした。私だけではなく、すべてのスタッフたちが、あの厳しい日々の中で明るく生き生きと働いていたことを思い起こします。何度でも申し上げます、安倍総理、あなたは我が国日本にとっての真のリーダーでした。